不気味な赤いカラスが話題。この鳥はベニオキナガラスといい、中国の都心部で大量発生しています。血のような赤い体と群れで行動することで、近隣住民からは不気味がられております。しかし、一番不気味なのは姿ではなく、名前の由来にもなっている老人の笑い声のような鳴き声です。その声がこちら。うそまじ。